それではこれより尾長知事の会見を始めます。まず最初に知事より3点報告事項がございますのでよろしくお願いいたします。はい、廃祭愚崇用中華のビラ、今回から定例記者会見ということでですね、今日改めて、私どもの報告含めまた皆様方の質問に答えるような形の、定例会になりますが記者会見になりますが、ご出席をいただきましてありがとうございます。それじゃあ3点私の方から、報告をさせていただいて、この件についてご質問と受けた後にまたいろいろ打ち合わせをされているようなものがあるようですので、そういったご質問にまた答えていきたいと思います。まず1点目はペルー移住110周年記念式典出席についてであります。2016年は南米における移民先駆けの地であるペルーに県警人が移住してから110年の節目の年にあたることから首都リマで記念式典が開催をされます。本県は我が国有数の移民県であることから海外に遊避した移住者とのつながりは他県で類を見ないほど強いものがあります。世界で活躍する県警人は本県にとってかけがえのない大切な存在であることからペルー移住110周年記念式典に出席をし、これまでの県警人の労をねぎらいペルーと沖縄の友好の絆を一層深めてまいりたいと思います。合わせてこの10月に開催する第6回世界のウチナーチ大会へペルーからも多くの皆様が参加されるよう呼びかけてまいりたいと思います。次に2点目になりますけれども、平成28年度沖縄県総合防災訓練の実施について報告をさせていただきます。県では大規模地震及び津波等の発生を想定をし、地域住民及び防災関係機関の参加のもと、災害発生時における連携や対応状況を検証するとともに、広く県民の防災意識の向上を図ることを目的に、毎年県内5地区のうち1地区で地域自治体との共催により、沖縄県総合防災訓練を実施しております。本年度の防災訓練は9月3日土曜日、竹富町、西表島、仲間港、通称大原港を市会場に、石垣市の石垣市総合運動公園をサブ会場として開催をいたします。今回の防災訓練に先立ち9月2日金曜日に現地の防災訓練リハーサルに合わせて県及び八重山地方本部と各市町災害対策本部との連携を確認するため、本庁において知事を本部長とした災害対策本部会議訓練を実施いたします。これは住民の救出救助を中心とした実動訓練のみならず、災害発生直後の情報伝達訓練を中心とした頭上訓練も合わせて実施することで組織的な対応力の向上を図るものであります。本防災訓練および災害対策本部会議、訓練を円滑に実施するとともに、訓練実施後に各項目ごとに内容を検証をし、今後の本県防災力の強化につなげていきたいと考えております。なお本訓練の概要および特色具体的な訓練内容については配布資料にまとめていますので後ほどご覧ください。次に3点目の第8回沖縄平和賞受賞者の決定について報告をいたします。沖縄平和賞は平和を希求する沖縄の心を世界に発信するとともに国際平和の創造に貢献することを目的として平成13年に創設をされました。受賞式は2年に1回行われ、沖縄と地理的歴史的に関わりの深いアジア太平洋地域の平和の構築維持に貢献する活動を行っている個人団体へ贈られます。第8回目となる今回の受賞者は認定特定非営利活動法人難民支援協会に決定をいたしました。難民支援協会は難民保護の専門的な団体として来日直後の緊急時期から
自立に至るまでの道のりを難民、一人一人に寄り添い、認定手続き、衣食住の確保、自立に向けた支援などを行っております。沖縄平和賞委員会としましては、国内外において平和・非暴力の実現、人間の安全保障、内発的多様性を基礎とした平和実現を促進してきた難民支援協会を第8回沖縄平和賞に最もふさわしいものとして評価をして受賞者とすることに決定いたしました。第8回沖縄平和賞受賞式は平成28年10月31日にロアジールホテル那覇にて執り行います。受賞者等の概要は配布資料にまとめていますのでご覧をいただきたいと思います。以上、私の方から報告をさせていただいて、またご質問も受けたいと思います。はい、ありがとうございます。それでは質疑に入りたいと思います。まず県内幹事社の方からお願いいたします。おはようございます。おはようございます。8月の県内幹事社の沖縄タイムスの吉田と申します。よろしくお願いします。平和賞について伺います。平和賞は女川県政になってから受賞者を決定するのは初めてだと思うんですが、改めてこの賞の意義をですね、女川知事がどう考えてらっしゃるか。前の稲嶺県政が確か作った賞だと思うんで、女川知事がどういうふうに思ってらっしゃるかというのをちょっと伺わせていただけますか。はい。まずは基本的には沖縄平和賞選考委員会がですね、国内外の35候補者の中から公正、中立、多角的に検討をして沖縄平和賞の理念、意義にふさわしい受賞者を選んでいただいたことに感謝を申し上げたいと思っております。稲嶺元知事がこの平和賞を設定をしたときに、私も那覇市長時代でありますから大変感激をし、やっぱり沖縄が今日までこの70数年いろんな出来事がございましたけれども、そういったもので沖縄の気持ちというものが一番平和を基調とすること、それから世界にはいろんなケースのですね、苦しみながら頑張っておられる方々がおられる中に、そしてそれをまた支えるためにこのいろんな団体がですね、ある意味でこの苦難を乗り越えてそういった方々と寄り添ってですね、頑張っておられるというようなことがございますので、その都度2年に1回でありますけれども、それぞれ委員会でですね、しっかりと検証をして選んできてこられたものだと思っております。で、今回も先ほど申し上げましたように、そういった厳正中立にですね、客観的にその趣旨に沿って立派な難民支援協会の方に決定をされましたので、私からしますとその取り組みなどを通してですね、平和を希求する沖縄の心が世界に発信をし、恒久平和の創造にですね、貢献できることを大変嬉しく思っております。では意義をかなり感じてらっしゃるということなので、女川県政知事の任期中も今まで通り2年に1回贈呈していこうというお考えですか。はい。基本的に、その方針を持っております。ただせっかく稲嶺元県政でですね、大変崇高な理念の中でこの平和賞の受賞を創設しております。で、これを広く内外にですね、もっと知らしめる必要があると。沖縄からこういう形で世界、アジア、太平洋を中心としてですね、貢献をしているということについて、まだおそらく認知度が低いのではないかというのが、知事に就任して最初に去年の今頃からこの件については報告を受けながらですね、進めてまいりましたけれども、やはり認知度という意味でですね、ちょっと弱いところがありますので、やはりここを今から強化をすることによってですね、沖縄の心みたいなものがある意味でアジア太平洋中心としての世界に通用し、その中からまた沖縄県の在り方についてのご理解も得られるものだと思ってますので、この平和賞受賞についてはですね、私は継続をしていきたいと思っております。それでは他の社の方からの質問をお願いいたします。琉球新報さん。
琉球新報の滝本です、はい、よろしくお願いいたします。今年は21世紀ビジョンも折り返しの地点になってきているところで、ですね、まあ、一括交付金も5年目を迎えてということで、これまでの振り返って成果と、まあ、課題というようなことで今後展望も含めてどのようにお考えかということについて、あ、まだあの今3点の発表事項にのみお願いいたします。はい、平和賞、それから防災訓練、それからペルーの件ですね。この件について発表でお願い、質問でお願いいたします。他にございますでしょうか。はい、じゃあいいんじゃないですか。はい、それではその他の事項についてどうぞ。ということで、はい、改めまして琉球新報の滝本ですが、今申し上げましたように21世紀ビジョンの振り返りということと、まあ、ちょうどまさに新年度予算の概算も含めて、の時期になってますけれども、まあ、新年度予算に込めた思いということも含めて、お伺いしたいんですけど、まあ、一括交付金の振り返りというの、はい、21世紀ビジョンは後ほど出てくるかと思いましたが、先に出てまいりましたので、まあ、ご承知のとおり沖縄県振興推進会、各部局長を中心としてですね、その中で21世紀ビジョンの中間評価をさせていただきました。また沖縄振興審議会でもですね、ご報告をする中で各界各層からいろんな意見の聴取もいたしました。ですから今日まで21世紀ビジョンに、この中に盛られているですね、特に、まあ、基地の平和について、あるいはまた経済の発展、アジア経済のダイナミズムを取り入れるようなこと、それからまた沖縄らしい優しい社会の構築ということで、県民生活に根ざしたようなもの等がですね、ございます。それから離島の発展というようなこともございますので、こういったこと等の、評価、あるいはまた進行状況をそれぞれに説明をし、意見を聞いてチェックもしていただきました。で、そのまた順調にいっているものはそのまま継続をしていって、それからより多くですね、その目標に早く到達したものについての方向性、あるいはそれに届かないものといろいろ出てまいりましたが、おおむね中間評価ではですね、21世紀ビジョンのこの今日の状況はいい形で来ているのではないかというのが、まあ、基本的な姿勢ではあります。ただやっぱり、まあ、基地問題もそれから、経済というのも、例えば有効求人倍率とか失業率が大幅に改善をしたといっても、なおかつその中における非正規の問題とか格差社会とかですね、離職率の問題、こういった等も、重ね合わせてあるものですから、こういったこと等をですね、今後中間評価で、精査をして後半に備えていくということになろうかと思っております。あと、まあ、待機児童とか健康長寿、子どもの貧困問題とかいろいろありますが、これはまたさらに詳しい質問がございましたらお答えをするとして、全体的に、その21世紀ビジョンのですね、中間評価という意味ではですね、おおむねその内容等についてのご理解をいただいたのと、それぞれに応じての対処策をしてもらいたいということについて、私どももしっかり対応させていただきますということで、まずは中間評価、今のご質問にお答えをしておきます。すいません、今のそれで関連して一括交付金のですね、まあ、扶養額ということで、まあ、使い切れてないという部分の問題がずっと指摘されてますけれども、それはまあ新年度予算の中でもですね、まあ、実際に積み上げてというような形の部分が沖縄担当大臣からもありましたけれども、その部分についてはどういうふうにお考えでしょうか。はい、まあ、私も予算折衝、去年の暮れですね、今初めてやりまして、大変この指摘をされましたのが、今言う一括交付金のですね、扶養額等々ございました。ですからその後以降における、まあ、部局長会議含めですね、それのいわゆる底上げ、
実績をですね、どのようにやっていくかということで、いろいろ昨年から工夫をしてまいりました。まあ、その結果間違いなく改善をされてきておりますが、今数字は持ち合わせないので、これどなたか今一応進んできているところのものの状況を説明できますか。よろしいですか。はい、はい、それでは、再度幹事社の方からお願いいたします。すいません、2点伺います。1点目、モノレールの件なんですが、はい、モノレール のエレベーターがですね、複数の駅で、まあ、故障が長期化するという問題が起きました。管理駅によってですね、管理する主体が違ったことも原因だったんですが、知事、モノレールのあるべき管理のあり方というのをどのようにお考えでしょうか。はい、まあ、私も那覇市に在籍をしておりましたから、モノレールの役員にも10年ほどおりましたので、モノレール株式会社の、いろんな各時点でのですね、全ての問題にもいろいろ触っておりましたけれども、今回まあ報道でですね、もうエレベーター、あるいはまたそのエスカレーターですか、こういったものが本当に長期にわたってですね、故障中というようなことは、まあ、それまで以前の私がいた頃の中では、そういったものは、まあ、モノレール株式会社ができてまだ10年ということもあったかもしれませんが、そういったことは全然問題にはなってなかったんですけれども、そういうふうな報道を受けましてですね、大変ある意味では憂慮をして、びっくりをして、また市民の皆さん方、あるいはまた観光客の皆さん方、多くの方々にですね、ご迷惑をかけたことをですね、大変私自身、もうじくじたるものがございました。でそれをまた報道も含め、それから担当の者から話を聞いてですね、やはり指摘されているように4社が一元的にですね、管理がされていないというような中で、いろいろ今工夫をしましてですね、まあ、長期にかかるようなものをですね、できるだけ早めにできるような段取りもできているようでありますし、また一元化という意味でもですね、一定の方向性を出したとは思っております。しかしこれは、まだこれからのことでありますので、その現時点における対処策としては、まず一つの見識を示したとは思っておりますが、これを油断なくですね、一つ一つ今一元化される責任の所在の問題を含めですね、まだまだこの合意を達したものをさらに高めるように努力をして、万全としたモノレールのですね、運営ができるようにしていかなきゃいけないなと、このように今思っております。エレベーターとかエスカレーターは4社で一元管理するってことになったんですけど、今後自動改札機が壊れるかもしれませんし、自動券売機が壊れるかもしれないし、駅舎周りはですね、全部一元管理した方が合理的じゃないかなとも思うんですが、その辺いかがでしょうか。はい、私もその件は指摘をいたしております。まあ、今回の場合にはエレベーター、エスカレーターのことでありますが、ある意味でピンチをチャンスに切り替えるという意味ではですね、今吉田記者のですね、ご質問のように、いわゆる全体的に、この管理のあり方を考えていくと、それから事件事故にはつながっては今回はなかったんですが、不便はかけましたけれども、その今回のことの出来事がですね、やはり4社でしっかりと認識をされないと、万々が一大きな事件事故が起きた場合ですね、これは大変なことになるので、その意味で全ての分野にわたっての引き締めと方向性というようなものをですね、改めてやるようにということで私も申し上げて、で、まあ、先ほどの話の中にもさらに緊張感を持って上積みをしていきたいというのはその意味でございましたが、やはりその方向性はですね、しっかりと持っていきたいと思っています。ありがとうございます。ごめんなさい、もう1点だけお願いします。はい、教員の採用試験でですね、英語の試験なんですけど、はい、
あの特定の問題集からあの出題がこう集中してあの引用されているという問題があってですね、公平性欠くんじゃないかって指摘があるんですが、はい、あの知事のお考えがあればですね、ちょっとお伺いします。はい、まあ、あのこの件も報道にもございまして、そのことについて、承知はしております。で、まあ、いろいろ報道の内容等もありますし、それから今教育委員会がですね、調査中ということで早めに詳しくですね、報告をしてくれというような話をしておりますが、これは教育委員会から何かありますか。はい、学校人事課、教育所学校人事課です。この件につきましてはですね、私どもの方で改めてですね、説明をさせていただきたいというふうに思います。それから改めましてですね、場所と時間などをですね、ご案内したいと考えております。いわゆる、今日の午後にもですね、続けるということで考えておりますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは、他に、共同通信さん。後半の方もう一回、あの政府側に政府側に認識を直接伝える予定はありますか。その必要性が必要だというふうにお考えですか。まあ、今法廷での出来事ですので、そういった和解条項がどうなるんだというのは、まあ、法廷の中でですね、原告被告といういろんな話し合いの中でされておりますから、この件をもって私が伝えるということは今考えたことはなかったんですが、ご質問があって今考えているんですけれども、やはり、まあ、聞かれた場合にはお答えをするんでしょうけど、わざわざ法廷の中でのですね、出来事をですね、伝えるのはどうかなと今聞きながら思っておりますので、後で、せっかくのご質問でありますから、もう一回考えますが、今初めての質問だもんですから、即答するとですね、また不具合が生じたりいけませんので、これぐらいでお願いをしたいと思います。別の質問で恐縮なんですけれど、一部報道 で、ね、稲田防衛大臣が来月に来日されるという報道がありますけれども、これについて何か具体的な情報は知事は今入っておられますか。いえ、全く入っておりません。ありがとうございます。他に、はい、NHK さん。 NHK の島田です。すみません、2点ありまして、先ほど の問題集の、英語の試験の件なんですけれども、詳しくはこれから調査結果ということなんですが、知事報道ないし話をご覧になって、知事ご自身 その印象といいますか、その公平性があるなしっていう意味では知事はどのような印象を持たれたんでしょうか。はい、おそらく一般県民もそうだと思いますし、やはり、そういう形で、まあ、過去にも全国規模の場合でもいろんなこういうことがございました。ですから、それには大変、慎重に、しっかりとですね、不公平がないようにですね、対処するのが、まあ、当たり前だというふうに、常識的な認識として持っておりましたので、今回報道の内容等だけで判断をさせていただきますと、やはりもう少しやり方があってしかるべきだと思いますし、やはり受験生の皆さん方の動揺というのも考えますとですね、改めるものが大変必要であろうと。ただ、まあ、一方実務とかそういうものをまだ調査してませんので、私からはですね、いわゆるそういった出題のあり方というものが一般的にどのようにされているかとか、そういったこととの秘密性とかいろいろ問題点があろうかと思いますので、その辺を分かってからということで、まあ、先ほどはあの程度に止めましたが、
今ご質問がありましたので、まあ、一般的に言う考え方と、それからやはりもう少し調査の報告を受けた後にですね、しっかりと対応をですね、教育委員会ともご相談をしながらやっていきたいなと思っています。ありがとうございます。もう一点なんですが、高井のヘリパッド建設の関係でですね、東村の村長が高井の地区にオスプレイの低空飛行や夜間早朝飛行をしないといった要望も含めて、高井地区に直接的な交付金を入れるといった制度を求める考えを示されていますけれども、知事、これについてはどのようなご認識を持っていらっしゃいますか。はい、これも報道で承知したわけでありますけれども、ただその後少しまた考え方がお変わりになったようなですね、報道もあったりするものですから、現時点でどういう対応をされているのかですね、これがちょっとよく分かりません。ですからやはりこれはでこちらの方からも東村の方にですね、今問い合わせはしているところですが、担当の者とまだつながっておりませんので、いわゆる基本的な認識みたいなものをですね、今 100% というかここで報告できるほどの情報を持っておりませんので、その意味ではそういったことが話し合われたということと、その後また打ち消されるような話もあったということと、それから村道のですね、不許可というようなこともあったというのも聞いておりますが、詳しくこれについての報告がまだないものですから、今はその状況を知っているということでとどめさせていただきたいと思います。はい、他にございますか。朝日新聞さん。すみません、後ろからすみません、朝日新聞加藤野です。高江の関連なんですけれど、高江の方でですね、国の方がヘリパッドの移設工事着工して、1ヶ月以上ですね、今も機動隊と、市民の方がもみ合いが続いているという状況なんですけれど、この状況についてまず知事は、どういうふうな認識をお持ちかお聞かせください。はい、沖縄の基地問題は大変複雑で、軍天橋などで話し合っても各市町村抱えている問題がですね、あちら立てればこちら立たずというようなですね、こともいろいろあって、なかなか県民全体でですね、共有をし、そしてその方向性でというのも必ずしもパーフェクトにはできないという状況がございます。そういう意味で沖縄県はしかしそれでも 0.6% に 74% の米軍専用施設があるわけですから、その意味では基地問題を解決をするというときにはその中にも共通した信頼関係が必要だというふうに思っております。ですから高江の問題と例えば嘉手納の問題と、あるいはまた那覇軍港の浦添移設とか、全然また別々の角度から見るような基地問題に関していってもですね、そこにつながる県民とのですね、信頼関係が必要だと思いますので、その意味では高江のそういった在り方、例えば参議院選挙が終わった数時間後に資機材を運んだり、あるいは機動隊が正確な数は分かりませんけれども500名とも800名ともですね、言われるような形であそこにこの動員をして、やはりそれだけの数から言うと過剰な警備であることは間違いありませんから、こういったようなこと等の県民の信頼関係、これがなくなりますと沖縄県はいわば県民全体で日本の安全保障をこれだけ過重に受けているわけでありますから、県民と寄り添ってそしてしっかりと話し合いをしていきたいというものには程遠いのではないかというふうに今の高江の現状は見ております。ありがとうございます。もう一問お願いします。今その高江のやり方自体はその県民のに寄り添ってというものとは程遠いという認識を示されましたが、県としてですね、今後この高江のヘリパッドに関して、国に何か具体的に、やり方等々も含めて、求めていく考えはございますか。例えば一部こう報道とかで、立ち木の伐採のやり方の 手順の手続きとかおかしいとかですね、赤土の問題とかいろいろ出てますけれど、何かこう国の方に、要請要望あるいは
働きかけ等々させる、されるご予定はいかがでしょうか。はい、まあ、やはり一つは信頼関係の構築という意味で、まあ、今日までの出来事はその意味ではふさわしくなかったなというのがございます。まあ、今言う森林の伐採とか赤土の問題などは、今度はこれは法律条例の問題にも関わってくると思いますので、まあ、法治国家ということでありますから、それについてはしっかりと対応してもらいたいというふうに思っております。なおかつ、まあ、沖縄県としましては、オスプレイの配備撤回ということもやっておりますので、そういったようなこと等もですね、一つ丁寧な説明がなければこれもやはり信頼関係という意味ではおかしいのではないかなと、このように考えております。はい、それでは時間ございませんのでもう一問だけ、QABさん。QAB 草柳と申します。最後にこの定例会見なんですけれども、1年数ヶ月ぶりに今回開催されました。まあ、それだけ期間が空いてしまったことについてと、あと今後ですね、もう少し頻繁に行っていく考えが終わりかどうか教えてください。はい、まあ知事になりまして、まあこれまでの県政のですね、定例会とも踏襲しようと思ったんですが、ご承知のように、まあ、ある意味では基地問題が、中心になってのスタートでございました。しかしそれでもやっぱりアジアの経済戦略構想とか、それから子どもの貧困、いわゆる21世紀ビジョンにありますですね、基地経済、県民生活というようなものをそれぞれ、ございました。ですから、まあ、数の方もですね、こういう臨時の記者会見あるいはまたぶら下がりとかを含めたりすると回数は相当に及んだと思うんですが、まあ、その意味で、他の分野も報告をしたつもりではございますけれども、やはりいろいろお聞きをしますと、まあ、こういう席でですね、まあ、皆さん方がお聞きしたいことに答えるというようなことも大変重要であるということは最初から認識はしておりましたが、ある意味で、この今までの流れの中でですね、まあ、ここまで来たということになります。ですから、まあ、今日もその意味では本来なら基地以外のこともですね、よく質問が、出るかなということでおりましたけれども、また出たんですが、やはりそれに負けないぐらいまた基地問題がですね、出てくるというような意味からすると、私が、例えば臨時記者会見で、基地の話をしたときにも、今度は逆にそれが終わったらですね、ところで子どもの貧困問題はとか、あるいはところで、先月の観光客の入域の問題とかということで、その意味でまた質問もですね、定例会もやっていきますけれども、その都度何かありましたらですね、ご質問も受けていきたいと思いますので、その意味では、まあ、ある意味で、この今日ですね、ここに来て定例会で、できましたことは私自身はホッとはしておりますが、これから以降もですね、いろんな場面場面があると思いますけれども、ご質問には受けていきたいと思いますので、もし臨時とかがございましても、これも聞いていいかという形でですね、一つやっていただいて、できるだけここで皆さん方とお会いするときにはいろんなご質問が受けられるようにやります。そして定例会もこのようにしてやっていきたいと思います。はい、ありがとうございました。琉球新聞の滝本ですが、先ほど警備が過剰ではないかというふうにおっしゃって、全国から500か800かというようなのがありましたけれども、その公安委員会のですね、指名の部分でいうと知事が公安委員をに任命されてという、こう仕組み上あってですね、その公安委員が全国からの その機動隊の、まあ、応援募集という派遣募集という形になっているのかなという流れの部分からすると、まあ、一部いろんな各界のところからですね、その知事が反対してて、あるいはその今おっしゃられたような過剰だなという認識をお持ちだということで、じゃあこの今の高いの状況をですね、まあ、その公安委員を任命される知事として、何らかのその改善、あるいはその何らかこの打破するようなことっていうのが知事としてできないものなのかということについて、まあ、現場も含めていろいろ声もあるんですけども、その辺についてはいかがでしょうか。はい、まあ大変、その意味ではですね、まあ忸怩たるものもございますけれども、やはり、まあ私が任命するとかそういう以前に、公安委員会の在り方というのはやはり公平公正中立という形でですね、まあ、独立性も含めて、
その要素を持っているというふうには認識しておりました。でまあ、ある意味では任命権者としてはですね、このそれの任に、ふさわしいという意味で、やさせていただきましたが、まあ、結果として、一つ一つのものにですね、協議の中でやられているようであります。そうするとそれについてですね、私の思いもございますけれども、どういう形で、まあ、公安委員会としても私としても、県民の負託に応えられるかというようなことについてはですね、改めて考えていきたいなというふうに思っています。はい、ありがとうございました。それではこれで本日の会見を終わります。ありがとうございました。はい、どうも、ニエデビル。